4団体統一世界スーパーバンタム級タイトルマッチ統一王者井上尚弥、大橋、12回戦、元 IBF 王者 TJ、ドヘニー、アイルランド、2024年9月3日東京、有明アリーナ。世界スーパーバンタム級士団体統一王者、井上尚弥、31イコール大橋、が4本のベルト防衛をかけて元 IBF 同級王者 TJ ドヘニー、37イコールアイルランドと対戦するタイトルマッチは東京有明アリーナで行われた。日本ボクシングコミッション JBC によると、会場入りした井上の体重は 62.7キロ、前日2日の公式計量はスーパーバンタム級リミットの 55.3 キロでパスしており、一晩で 7.4 キロ増量した。一方ドヘニーは 66.1 キロ、公式計量の 55.1 キロから11キロものアップ。昨年12月の試合では 12.6 キロ増量したことがあり、今回も大幅増量となった。試合が始まって両者が並び立つと、ドヘニーの体の厚さが目立った。ファンからは、明らかにでかい、11キロ戻しらしいけど厚さがすごい、でかすぎてビビる W、などの衝撃の声が上がった。